遊戯王デュエルリンクス、ここが俺の死に場所か。ダメなんだ、どうでもいいんだ、生きていても死んでいてもデュエルが俺を離さない。この生き地獄に俺を引き止めている。俺にデュエルを捨てることはできなかった。ならばデュエルと共にくたばるしかないんだ。俺はお前たちを苦しめてしまった。そのことがたまらないんだ。俺は再び死神に戻る。貴様を俺の罪、本当の地獄に引きずり下ろしてやる。なぜ思い出させるあの記憶を、俺の拭いがたい罪を。ダークシグナ、貴様らがいる限り俺に満足は訪れない。デュエル、ここを俺の死に場所にはさせてくれないってことか。俺のターン、俺のターン、俺のターン。今の俺はカードをめくるだけの亡霊だ。俺のターン、俺のターン。わざと負けるような真似はしない。いや、できないんだ。俺のターン。ドロー、ドロー、ドロー。デッキにどんなカードが残っているか正直俺もわからない。ドロー。この瞬間俺の狙いはてめえの暴発だ。無駄だ。さあどうする。手札から魔法発動、速攻魔法発動、永続魔法発動、装備魔法発動、儀式魔法発動、トラップ発動、永続トラップ発動、カウンタートラップ発動、リバースカードオープン、リバースカードだ。モンスター効果発動、フィールド魔法発動、効果発動、ペンデュラムスケールをセッティング。手札がゼロの場合のみ発動できる魔法カード、ゼロマックス。この効果で特殊召喚されたモンスターより攻撃力の低いモンスターは全て排入。永続魔法発動、インフェルニティガン。インフェルニティガンの効果発動、インフェルニティモンスター1体を墓地へ送る。俺の手札はゼロ。よってインフェルニティガンのもう一つの効果を発動できる。魔法カード発動、無の煉獄。永続魔法、虚無の波動。虚無の波動を墓地へ送る。効果発動、俺の手札を全て墓地へ送る。魔法カード、インフェルニティバーストを発動。魔法カード発動、煉獄の契約。トラップカード発動、インフェルニティインフェル。トラップカード、インフェルニティフォース。攻撃モンスターを破壊し墓地からインフェルニティモンスターを特殊召喚する。トラップカードオープン、インフェルニティブレイク。トラップカードオープン、インフェルニティリフレクター。手札を全て捨て破壊されたモンスターを特殊召喚しダメージを与える。トラップカード、ダメージゲート発動。受けたダメージの数値以下の攻撃力を持つモンスター1体を自分の墓地から特殊召喚する。永続トラップ発動、ハンドレスフェイク。ハンドレスフェイクの効果発動、次の俺のスタンバイフェーズまで俺の手札を全て除外する。トラップカード発動、ヘイトバスター。攻撃モンスターと攻撃対象モンスターを破壊し攻撃モンスターの攻撃力分のダメージをお前は受ける。トラップカードオープン、フルバースト。手札を全て墓地へ送る、その枚数かける200ポイントのダメージを与える。カウンタートラップ発動、インフェルニティバリー。俺の手札はゼロ。よって墓地のインフェルニティジェネラルの効果を発動できる。手札がゼロでドローしたこのカード、相手に見せることで特殊召喚できる。インフェルニティデーモンの効果、カードを1枚手札に加える。手札ゼロでインフェルニティデストロイヤーがモンスターを破壊した時1600ポイントのダメージを与える。インフェルニティナイトの効果発動、インフェルニティネクロマンサーは召喚に成功した時守備表示となる。俺の手札はゼロ。よってインフェルニティネクロマンサーの効果を発動できる。インフェルニティビートルの効果発動、俺の手札はゼロ。よってインフェルニティミラージュの効果を発動できる。墓地のインフェルニティリベンジャーの効果発動、インフェルニティリローダーの効果発動、インフェルニティゼロの効果発動、インフェルニティデスガンマンの効果発動、インフェルニティクライマーの効果発動、インフェルニティクイーンの効果発動、インフェルニティセイジの効果発動、インフェルニティシールドベアラーの効果発動、インフェルニティスピアベアラーの効果発動、インフェルニティポーンの効果発動、インフェルニティデスドラゴンの効果発動、インフェルニティデスブレス。このカードのシンクロ召喚成功時、お前の手札、フィールド、墓地のカードそれぞれ1枚まで除外でき、俺の手札はゼロ。よってオーガドラグーンの効果でその発動を無効にして破壊する。墓地にあるこのインフェルニティデスガンマンを取り除き
効果ダメージを無効にする。そして相手はインフェルニティデスガンマンの効果を選択できる。さあどうする？来い、現れろ。いでよ。俺はモンスターを召喚、モンスターを守備表示で召喚、モンスターを特殊召喚、モンスターをリリース、モンスターをアドバンス召喚、モンスターを融合召喚、モンスターを儀式召喚、モンスターをシンクロ召喚、モンスターをエクシーズ召喚、モンスターをペンデュラム召喚、モンスターをリンク召喚。来い、ジェネティックワウルフ。来い、デーモンソルジャー。来い、ブラッドボルス。現れる。インフェルニティアーチャー。来い、インフェルニティガーディアン。現れる。インフェルニティジェネラル。いでよ。インフェルニティデーモン。現れる。インフェルニティデストロイヤー。来い、インフェルニティドワーフ。来い、インフェルニティナイト。来い、インフェルニティネクロマンサー。来い、インフェルニティビースト。チューナーモンスター。インフェルニティビート。来い、インフェルニティビショップ。来い、インフェルニティミラージュ。チューナーモンスター。インフェルニティリベンジャー。来い、インフェルニティリローダー。死神は死なねえ。インフェルニティゼロ、見せてやるよ。インフェルニティデスガンマン。インフェルニティクライマン。インフェルニティクイーン。インフェルニティセイジ。インフェルニティシールドベアラ。インフェルニティスピアベアラ。インフェルニティポーン。入れよ。インフェルニティデスドラゴン。氷結界の竜。トリシューラ。煉獄竜。オーガドラグーン。バトル、バトル、行くぜ。くらえ、蹴散らしてやるぜ。終わりだ。バカだよ。お前はモンスターで攻撃、攻撃だ、攻撃。ダイレクトアタック、プレイヤーにダイレクトアタック。ジェネティックワウルフで攻撃、デーモンソルジャーで攻撃、ブラッドボルスで攻撃、インフェルニティアーチャーで攻撃、インフェルニティクロスボウ、インフェルニティガーディアンで攻撃、インフェルニティジェネラルで攻撃、インフェルニティブレード、インフェルニティデーモンで攻撃、ヘルプレッシャー、インフェルニティデストロイヤーで攻撃、インフェルニティドワーフで攻撃、インフェルニティナイトで攻撃、インフェルニティネクロマンサーで攻撃、インフェルニティビーストで攻撃、ヘルハウリング、インフェルニティビートルで攻撃、ビートルシュート、インフェルニティビショップで攻撃、インフェルニティミラージュで攻撃、インフェルニティリベンジャーで攻撃、インフェルニティリローダーで攻撃、インフェルニティゼロで攻撃、インフェルニティデスガンマンで攻撃、インフェルニティクライマーで攻撃、インフェルニティクイーンで攻撃、インフェルニティセイジで攻撃、インフェルニティシールドベアラーで攻撃、インフェルニティスピアベアラーで攻撃、インフェルニティポーンで攻撃、インフェルニティデスドラゴンで攻撃、デスファイアブラスト、氷結界の竜、トリシューラで攻撃、煉獄竜、オーガドラグーンで攻撃、インフェルニティカオスバースト。カードをセット、カードを伏せる。モンスターをセット、モンスターを伏せる。俺は戦うことで生きようとしている。ターンエンド、ターンエンド。さあ満足させてくれよ。ターンエンド、ターンエンド。さあどうする。ターンエンド、あと少しで俺は葬られる。ターンエンド、これが俺の全力。あとはもっと撃てよ。これで満足したぜ。俺は俺の生き様を貫いてみたい。それまでは満足できないぜ。俺はもう逃げない。生きて戦うことで俺を信じる者へ応えていく。俺は地獄の底から舞い戻ってきた死神だ。死神は死なねえ。バカだよお前は。俺のために地獄まで付き合うなんてよ。俺はもう逃げない。俺の罪から生きて戦うことで俺を信じてくれる者へ応えていく。これでいい。やっとデュエルから解放される。やはり俺は屍のままだった。ここが俺の死に場所か。デュエルごと俺を消してもらう。それで満足するしかないじゃないか。優先、俺を葬る相手がお前で俺は満足だ。強くなったな。だがその顔つきじゃ満足してねえようだな。クロエ、お前と戦えて俺は満足だ。これが俺のしてきたこと、俺の罪。俺は今の俺はただカードをめくるだけの亡霊だ。そう熱くなるな。たかがデュエルだ。早くここから立ち去れ。
デュエルに取り憑かれないうちに。何？まさかデュエルが俺を離さない。これがハンドレスコンボだ。満足させてもらおうか。これで満足するしかないじゃないか。悪いな、ダメなんだよ。どうでもいいんだ。俺の方が早かった。俺は再び死神に戻る。俺を満足させてくれよ。貴様のような奴にデュエルを怪我させねえ。そんな汚え真似しやがんのか。それでもデュエリストか。いいぜ、もっと撃てよ。俺を地獄に送ってくれ。1ターンで俺を倒そうっていうのか。面白え。正直俺もデッキにどんなカードが入ってるか忘れちまってる。さあどうする。この賭けに乗るか。チームサティスファクション最高だぜ。罪という傷が俺の中に残った。あとは任せるぜ。お前のターンだ。お前のせいじゃない。これは俺の落とし前だ。死者と聖者ゼロにて交わりしとき、英豪の檻より魔の竜は放たれる。シンクロ召喚、破壊神より放たれし聖なる槍よ、今こそ魔の都を貫け。シンクロ召喚、地獄と天国の狭間、煉獄よりその姿を現せ。シンクロ召喚、ライフがゼロになったとき、こいつ以外の手札を全て捨てて、このインフェルニティゼロを特殊召喚できる。インフェルニティゼロがフィールド上に存在する限り、俺はライフゼロでも敗北とならない。だがダメージを500受けるごとにデスカウンターがカウントされ、3つ溜まった時俺は負ける。スピードワールドセットオン、スピードワールド2セットオン、スピードワールドの効果発動、スピードワールド2の効果発動、スピードスペル発動、モンスターをチューニング。俺はデッキの一番上のカードを引く。モンスターカードだった場合、お前はこのターン発生した効果ダメージの合計分ダメージを食らう。モンスターカードじゃなかった場合、俺はこのターン発生した効果ダメージ分のダメージを受ける。そして選択を拒否した場合、お前はこのターン効果ダメージを与えられない。モンスターカード、これで満足したぜ。ここが俺の死に場所か。そんなに死神が怖えのかよ。ライディングデュエル、アクセラレーション、遊戯王デュエルリンクス最高だぜ。チームサティスファクションの復活だ。